武田でございます。今有原局長のお話聞いていてですね、農業は食品産業にもちろんなり得るし、エネルギー産業にも繊維産業にも創薬産業にもなり得る、そういうことなんだなと思いました。その時に、やはり農業者に求められるのは品質管理の能力だと思います。品質管理できない農業者はやはりこういう6次産業化の中でもですね、なかなかパートナーとして、選びがたいと思います。そういう意味でますますギャップの意味、必要性は高まってくるなというふうに感じた次第です。私の方からJ ギャップの今とこれからと題しまして少し話題提供、させていただければと思います。まず時代の認識として少しお話したいんですが、日本は人口減と高齢化進んでおります。結果物余りの時代に入っている。これどういう時代かというと、作れば売れる時代だと思いますということですね。これは農業に限らず他の産業も、単純に作れば売れていた時代は20年前に終わったわけです。これからはどう売れるものを作るのかということを考えていかなきゃいけない。次に、農産物が国境を越えて行き交う時代になっています。グローバルな視点でも選ばれる産地にならないと農業というビジネスは難しくなってくるということを意味しています。3番目、食の安全確保、この10年来非常に強く言われております。小売メーカー、もちろん、食の安全確保をやっております。そのために今注目されているのは仕入れ先の管理ということになります。彼らは自分で生産しているわけじゃないんですね。生産したものを仕入れて販売もしくは加工しておりますので、その仕入れている原料を生産している農場産地、仕入れ先の管理ということが食の安全確保のために不可欠であり、非常に注目を浴びております。その時にですね、農場管理がいいか悪いかが要は問われているわけで、結果それが農産物販売に影響する時代が来始めている。でこの農場管理の良し悪しというのは、ギャップで判断するという時代が今来ていると思います。今日はできるだけ未来の話をしたいと思うんですが、少しだけ、過去に振り返りたいと思います。日本のギャップの普及、どういう経緯だったかと申しますと、まず2002年にですね、イオングループがギャップの普及を、始めております。独自のギャップを作って普及を始めている。2004年5年頃から日本生活協同組合連合会がギャップを発表して、産直産地への普及というのを、図り始めております。2006年頃、都道府県ごとのギャップがバラバラと、登場し、無数のギャップが日本国内に作られる。市町村ごとのギャップもあれば JA ごとのギャップがある、そんな時代を迎えます。日本ギャップ協会は2006年の11月に、設立をされました。2つ目的があります。1つは、日本の業界標準のギャップを構築しようということでございます。この歴史見ていただいても分かる通り、ギャップがたくさん出てきたんですね。バラバラの基準で、登場してきた。農業者の立場に立つとですね、あそこに売るときはこのギャップ、あっちに売るときはこのギャップと、別々のギャップを要求されるような時代が迫ってきた。また一方で、それとはまた別のルートで、都道府県ごとのギャップもまた産地として取り組みを要求されるようなことが出てくるわけですね。非常に混乱をするわけです。また農産物の買い手側もですね、産地がやってるギャップがバラバラだとギャップイコール信頼できる産地の目印にならないんですね。結果としてやはり業界標準のギャップが必要だということで、日本ギャップ協会が設立をされています。設立の目的1つ目が今申し上げた内容です。2つ目、このギャップというのは食の安全に非常に影響があります。日本の農産物、安全安心、これからもしっかりそれを価値として売っていきたいわけですけれども、このギャップですね、世界的に同時期に普及が始まっております。日本でですね、やってるギャップのレベルが低いと、日本産農産物の安全安心、今までのように語れなくなる可能性があります。そういう意味でですね、世界に通用する日本の本格的なギャップを作り普及すること、これがもう一つの日本ギャップ協会設立の目的でございました。この2つの目的を実現するためにその後の流れがあるということでございます。
J ギャップ認証農場の推移でございますが、2007年11月に第三者認証制度 ISO の認証制度と似たような形のものが登場しておりまして、現在4年4ヶ月経っております。2012年3月の段階で1681認証農場になっております。J ギャップ指導普及の体制と仕組みでございますが、勝手に普及しているわけではなくて、やはり指導普及を担っている方々がおります。日本ギャップ協会、現在約320社がございます。理事21名、技術員35名、事務局8名、体制でやっております。日本ギャップ協会でまず最初に、重視しましたのは指導者の育成です。やはりギャップ基準書はあってもですね、実際現場への導入というのは指導者不可欠でございますので、指導員の育成を行いました。同時に2007年から第三者認証制度を始めるにあたりまして、審査認証機関の育成と審査員の育成をやってまいりました。結果としまして、現在日本と東アジア、これは韓国とタイを指しておりますが、1681認証農場になっております。韓国とタイに対して大体30農場ぐらいございます。今後増えていくと思います。指導員の育成ということでやってまいったんですが、2008年から統計取っておりまして、836、現在3982名全国に指導員がございます。海外にも数十人おります。2012年段階でその指導員の出身母体ですね、パーセントで表してございます。一番多く伸びたのは都道府県の普及指導員ですね。また農協の職員が数字としては伸びております。世界のギャップというところでご紹介しておきますが、現在成果物の業界では事実上の世界標準というグローバルギャップが普及しております。10万人以上農場を超えております。うち8割が EU 内ということで、北米の方はギャップがまだいくつか乱立しておりまして、標準と言われているものはまだ言えないところですね。グローバルギャップも今ワシントンに支店を作ってですね、グローバルギャップをアメリカ、北米でもやろうとしておりますが、まだヨーロッパのような普及状態にはなっておりません。各国ギャップそれぞれございます。J ギャップについては現在参加ということでございます。先ほど理事長の木内の方から挨拶で話しましたけども、世界のギャップの標準争いというのがやはり起きています。ヨーロッパもギャップの標準を握ろうということで、成果物についてはしっかり進んできたというところなんですが、一方で例えばチャイナギャップがチリのギャップに同等性認証を出したりですね、逆にチリのギャップがチャイナギャップに同等性認証を出したり、こういう非常に多極的な流れがこの 1,2 年出てきております。そういう意味でですね、世界のギャップ、要は農産物の安全を確保する農場の基準なわけですね。そこをどの地域が握るのかというのは非常に熾烈な争いが出てきている。日本としましてもですね、やはり世界で存在感のあるギャップ普及をやっていかないと、安全安心の基準づくり、世界が作ったものをただただ日本が従うような時代を迎えかねないと私は危惧しております。そういう意味で、理事長の発言の中にもありましたが、米とかお茶についてはですね、今 J ギャップが認証農場数世界で最も多いという段階になっておりますので、しっかり英語版も作り発行してですね、世界の議論をリードしていきたいと思っております。日本農業の競争力向上にやはりギャップを役立てなきゃいけないという中で、今申し上げた内容ですが、世界に通用するレベルのギャップを一日も早く日本で普及させる必要があると考えております。今農業界は大規模化と産地ブランド化、その2方向を大きく分けると進んでいるかと思います。生き残りをかけてそれぞれ取り組みを進めているわけなんですが、どちらにとってもこのギャップは重要なわけですね。大規模化すると職員が増えて管理するべき補助が増えて、結果としてルール作り、責任者作り、食の安全確保するための農場内部の管理システムが必要になってくるという意味でギャップは重要です。同時に産地ブランドを作っていこうと、ブランドですから広告宣伝費もかけます。消費者に普及をさせようと一生懸命やるわけですが、食品事故1回でも起こすとそのブランドは非常に大きなダメージを受けるでしょう。そういう意味で複数の農業者が産地ブランドの一つのブランドを使う場合なんかは、チャランポランな農家が一人でもいるとですね、足を引っ張る可能性があります。
やはり、ギャップが必要になってくるわけですね。そういう意味でどちらの方向にも必要だろうと考えております。そういう意味でですね、世界に通用するレベルのギャップを一日も早く普及させるというのが一つ提言としてやりたいと思います。こういった方向性を踏まえまして、日本ギャップ協会では2年ごとに中期計画を作っております。現在動いています中期計画は理事会宣言2010と呼ばれているものでございます。ちょっと内容をご紹介しておきます。JGAP 認証がですね、安全性の高い農産物を生産できる農場の目印として日本国内の社会インフラの位置づけで機能することを目指します。どっか一企業のギャップではなくて、みんなが使えるギャップでありたいと思っております。将来的には東アジア、東南アジアをはじめ海外諸国に対しても JGAP の基準を広めていきたいと思います。それを担う会員部会として輸出部会、今年度から創設をしてございます。英語版の JGAP についてもすでにほぼ完成しつつあります。農場の JGAP 導入および認証取得を通して食の安全と環境に配慮した農業の取り組みが同時に普及することを推進いたします。ギャップというと食の安全の話が中心になっておりますけれども、環境に優しい農業というのもしっかり JGAP の中には盛り込まれています。これはやはり分けて語るべきものではないと、食の安全と環境を同時に実現できると我々は考えています。そしてこのような農場の取り組み、努力をですね、生活者に分かりやすく伝える仕組みを構築したいと思います。非常に難しいところです。日本国民、もしくはアジアの消費者にどうやって、このギャップで努力をしていることをですね、伝えていくか難しいところですが、今年度を創設する会員部会、消費者普及部会、外食加工食品部会、こういったところで、しっかりカバーをしていきたいと思っております。認証農場のマークについても普及が進んでまいります。続いて、魅力的な農産物ブランドを作るために必要な品質管理の手法として JGAP を普及し、生活者と強い信頼で結ばれる産地、農場ブランドおよびプライベートブランドの発展に貢献をしたいと思っております。現在 JGAP はさまざまな農産物ブランドの品質管理のところで使われています。JGAP そのものがブランドということではなくて、さまざまなブランドで食品事故を起こさないために産地の段階で使われる管理基準として JGAP が使われていますし、そのように我々も開発し普及をしてきました。現在販売されているゼスプリゴールド、国産のですね、これ愛媛と佐賀の農協が生産しておりますが、100% JGAP 認証のものです。トマトだとかお茶だとかさまざまな分野で JGAP 認証、いろいろな魅力的な産地ブランド、プライベートブランドの土台として使われつつあります。農場管理の効率化を含む農業経営体と生産者団体の経営力を高める仕事として JGAP を普及推進します。ギャップ導入すると農業経営が改善するとよく言われます。改善するというともう少し具体的に言うと、農場管理という仕事が効率化したり適切になったり、従業員が働きやすくなったりすると多くの導入した農業経営者が口を揃えているわけですね。じゃあ具体的に、どれぐらい定量的に、もしくは難しければ定性的にどこの基準がどういうふうに作用して、農業経営が効率化しているのか、そのあたりをしっかり研究をしたいと思っております。現在、農研機構、農水省の研究機関ですね、中央農研センターの方で、このギャップが導入された時の農業経営の改善効果について、研究がすでに進んでおります。日本ギャップ協会も支援をしてですね、一緒に研究を進めてまいります。本年度創設します農業経営会員部会、IT 標準調整部会等で、その活動をサポートしていきたいと思っています。これ中央農研が出した4月でしたね、出した研究論文ですでにギャップの農業経営改善効果、第1号の研究発表がすでにされております。農業界と流通業界が協力し、産地管理、産地監査を簡素化するために JGAP を最大限に活用したいと思います。今までもご説明してきた通り、JGAP 自体が農産物ブランドではありません。農産物ブランドは事業者が作るものです。販売実際にやっておられる皆さんが作るべきものですね。
その産地ブランドが変な食品事故を起こさないために、農業現場で活用する共通の基準、これが JGAP という位置づけでございます。それぞれ農産物ブランドの特徴をしっかり付け加えて消費者に普及をしていく、こういう位置づけで共通のものとして作っていくこと、同時に消費者に対しては皆さん商売ですからしっかり競い合っていただくということでございます。こういった理事会宣言2010で宣言したような活動、これまでもやってきましたし、今後も続けてまいります。結果として JGAP 認証農場の数値目標としまして、このようなものを理事会で決議しております。2015年3月末、JGAP2 万認証農場、グローバルギャップと JGAP プラス G ですね、同等性を取るこの形で、合計2000農場ということで、これを一つ目標として定めてございます。こういった活動を支えて、中心になって進めているのがですね、日本ギャップ協会の理事会ということになりますが、本日午前中に総会がございまして、今後2年間の新しい理事が決定いたしました。理事長を引き続き、木内さんになっていただく予定です。副理事長は業務藤井さんと、ちょっと、肩書きが古くなっておりますが、全国肥料商連合会の上杉さん、2人になっていただく。専務理事は私、常務理事、和歌山県の農家、服部果樹園の服部さんにお願いをしております。その他、生産側の理事としましては、北海道の生産法人伊沢さん、山形の生産法人斉藤さん、宮崎の生産法人新福さん、茨城の生産法人玉造さん、秋田のJA 秋田大学の半田さん、宮崎、JA 静岡経済の平野さんですね。流通関係の理事といたしましては、大例の吉谷さん、豊川堂の江本さん、日生協の内山さん、デリカフーズの大崎さん、オイシックスの坂下さん、CGC ジャパン野崎さん、三橋株式会社三橋の三橋さん、その他の理事といたしましては、ギャップ協会の現在技術委員長を務めておられます岩本さん、元農水省の都会農政局長でございます。株式会社グルナビの溝上さん、食農連携機構の増田さん、幹事としましてはアグリコミュニケーションの田村さんのメンバーで、今後2年間ですね、この今申し上げたような方向性に向けてですね、しっかり活動してまいりたいと思います。以上、JGAP の今とこれからということで、話題提供させていただきました。ぜひですね、皆さんも JGAP、まだ会員になってない方おられましたらですね、この社会インフラ作り、一緒にですね、やっていただきたいと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。ご清聴ありがとうございました。